あんたもうやばいよって言って起こしてもらって、マジで1分ぐらいして始めたんだけど、もう何のことか。ありがとう。おはようございます。もう眠すぎ。やめて、ありがとう。こんばんは。お疲れ様。そう、鼻がめっちゃ詰まってんの。なんでなんでしょう。めちゃめちゃね詰まっててね。そうなんですよ。困りました。してありがとう。うん、多分お姉ちゃんに起こされなかったらそのまま寝てたと思う。そのまま寝て朝起きてたと思う。なんで配信そうできてなかったと思うから。毎日配信は全然途切れないけど、そうそうそう、すごい、なんかすごいとはありがとう。すごーい。じゃーん。あれ、ちょっと待って。今のタワー？あれ？ねえ。ちょっと待って。ちょい待ってね。福ちゃん丸さんか、ありがとうございます。ありがとう。なんかね、たまにあるよ、めっちゃバグで表示されになることがあってね。そう、ありがくま。みんなのところにどう映ってるかわかんないけど、そうあるんですよ。ありがとう。ありがハロウィンクマ。わ、東京のスワンさんもかな。ありがくま。ん？ちょっと待ってね。やばいやばい。ハロウィンクマ、ありがとう。ありがくまさん、東京のスワンさん、ありがとう。いや、そう、なんか画面がたまにバグるんですよ。そうそうそう、そうなんです。ありがとうございます。ありがとう。やばい、もうふわふわ、なんか頭が今グワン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 。へえ、新しいスマホの調子めっちゃいいですよ。なんかあと残り 3% とかになっても
なんか全然なんか充電が全然その何ですか減らないから、減りがあれだからギリギリまで使ってる。東京移動まだしてない。そう、ちょっと何日に行くのかっていう質問は結構困りますので、東京に行ったら、はい、お、あの、行ったよって言います。ちょっと何日に行くんですか、いつ行くんですか、結構ちょっと何とも言えないので。行ったら行きっぱか？うわ、わかんないけど。わかんないです。ちょっと。帰れるもんなら全然。あの、休みとかがあるんだったら。帰りたいけど。休みは選択じゃない、一日どうだろう、分かんないけど。そうそうそう、大丈夫。そうなんです。まあ行ったら基本はそんな変えないと思うんですけど、そうだよ。なんかね、めっちゃね、やっぱ何もない。ありがとう。頭はフル回転させてるよ。違うよ。まあでもいろいろ聞かれても言えんこともいっぱいあるけ、ちょっともう聞かんねって難しい。あと、まあなんか言ってない、なんか一回言ってないの、あのちょっと失礼っていうか、なんかなんでみたいな言われたんですけど、ちゃんと話し合って、あの、私が一方的に休んでるわけじゃないので、話し合ってこの日の稽古期間はっていうスケジュールも決まってるので、あの、心配しないでください。そう、そうそうそう、あ、今日リアちゃんに、そうそうリアちゃん本当になんか話したんですけど本当に面白くて、そう、あ、何ですか、写真集をなんかサインしてくださいみたいな感じでそう来てくれたんですけど、なんか目なんかすぐひゃってさらされてそうで、実は千穂ちゃんもいたんですよ。で、千穂ちゃんもいて近くに、でちょっと話してて、でもう千穂ちゃんが大爆笑してて、でそう、今度一緒に
3人でご飯行こうよみたいになったけど、そう、いやこの、ね、独特な空気がね、そう、なんかね本当に不思議なんだよね。うわ待って、60代独身さんかな、ありがくま、ハッピーハロウィーン、くもくま、ありがとう。何話すの？いやもう本当にもうこれはでも独特な空気ない、本当にもう見せたいこの空間を、うん、かわいいリアちゃん、恥ずかしがり屋なのかな、なんかまたタワーもらってますか私。ちょっと待って、もうめっちゃバグが起きとんよね、ごめんね。やばいやばい、すごい怖い顔になってたかも。えん？ 60 代独身さんが2個もらってる？え、待って、この何このペ、え、あこれはあれか、え、なんか何これ、あ待って、ちょっと待って、ん？合ってる？ありがくま、ありがとう、くまくま、ちょっと待って、把握できてない、合ってますか、ありがとうございます。ねえね、ギフトね分かんないのとかじゃなくってさ、すごいねなんかねバグが起きるのとね流れちゃうんだよね、ごめんね、そうもうあの優しくしてください分かんないです、ちょっといっぱいなんかギフトをいただいちゃってありがとうございます。ちょっと明日お礼したいんですけどね、あの2ヶ月分一気にしたくて、ちょっと3ヶ月分はさすがにちょっとすごい量なので、はい明日、はい、2ヶ月分7月8月分をさせていただきます。ちょっと夏のすみませんね、明日します、ちょっと団長呼びます。あ待って待って、ゆばしりさんか、ゆばしりさん、お花ちゃん、サムさん、ティーンさん、こにゃんまるさん、くまねパパさん、よしーさん、こうさん、たーさんさん、 A さん、考えなしさん、60代独身さん、東京のソワンさん、1位はドロロロロドドン、福ちゃん丸さんでした、ありがとうございます、おやすみなさい、もう寝ます、もうやばい、お風呂キャンセル会話になりそうなんですけど、おやすみなさいませ、
お疲れ様。うわうわお疲れ様。見てくれてありがとう。おやすみ。明日また月曜日。頑張ろう。おやすみなさいませ。まだね。また明日。